それでは原子爆弾についてやっていきたいと思います。で、この動画ではリトルボーイとファットマンという、広島と長崎に落とされた原爆ですねの構造だったり理論だったりっていうところを解説していこうと思います。で、この動画でやることですけど、まず原子爆弾の基礎理論ですね。それから原子爆弾の構造、ガンバレル方式、インプロージョン方式あるんですけど、構造の話。で、それから最後に原子爆弾がもたらした被害について、説明していこうと思います。で、ちなみになんですが、各国のその動向だとか政治的な背景っていうところには言及しないようにします。で、軽く内容をハイライト的にさらっていくと、理論の部分に関しては、このアインシュタインがエネルギーと質量の等価性っていうのを導いたり、それからこの辺の、原子核の話ですね。原子核の中に、強い力だとか核力だとか、その辺が釣り合って、核というものを成していて、それが崩壊したりどうのこうのみたいな話をしていったり、あとはその原子核を壊すための理論ですね。加速器だったりサイクロトロンだったりを使って、その原子核の不安定性をついて、ぶっ壊すわけですけど、でそれを連鎖的に反応させて核分裂とかを、やっていったりみたいな話があったり、実際に加速器を使って原子核をぶっ壊すっていうこともやっていたりして、その辺から、だんだん核変換だとか、核分裂反応とかを起こせるようになってきたりで、そういった理論が確立されていくと、じゃあ実際にその爆弾としての運用っていうのが始まっていくんですが、まずはそのガンバレル型のウラニウム活性弾、これがリトルボーイのことなんですけど、この辺の構造だったり仕組みだったりっていうところをやっていき、でそれから一方でインプロージョン式のプルトニウム活性実弾というのが、これファットマンのことなんですけど、トリニティ実験で作ったガジェットの中を見てみると、こういう爆縮レンズっていう構造があって、そもそも起爆の原理ってどういう風になってるんだとか、あとは理論体系ですね。爆縮レンズの理論がどうなっているかとか、でそもそもプルトニウムって何なんですかっていうところだったりで、大きくこの核分裂の材料としてウランとプルトニウムっていうのを使い分けているんですが、その違いが何だとか、そういう話ですね。で最後に被害的なところで10日の運びというか、事実というところを紹介していって、で8月6日にこの広島市に、リトルボーイが投下されるんですが、その辺の被害の状況だったりで、8月9日に、長崎市にファットマンが投下されるんですけど、そっちの被害の状況だったりっていうところを解説していくみたいな感じですね。で、結果的に広島に投下されたものと長崎に投下されたもので、被害者数だとか被害規模だとかっていうところを最後に紹介していく、そんな流れになっています。はい。なので、まずは原子爆弾の基礎理論、本当に基礎的な理論のところからいきますね。で、こっからはどちらかというと、そもそも原子爆弾というものが作られるに至るようなちょっと起源的な話なんですよね。何を言ってるかって相対性理論の話から入ります。で、アインシュタインは、これ当時のアインシュタインなんですけど、1905年に論文を発表しますと。で、これ自体は相対性理論の話ではないんですけど、エネルギーとその質量の等価性に関する論文っていうのを出していますと。で、それがこれなんですけど、一応持ってきたものとしては全3ページ。で、ちょっとこれを見ていこうかなと思ってます。で、内容自体ちょっと複雑だったりもするので、ふーんと思って聞いててもらえばよくて、で、3ページ目のここに、超有名な方程式が書いてあるんですよね。ちょっとここまでを説明しようと思います、まず。で、まず1ページ目のここに行くんですけど、これ何を言ってるかっていう話なんですけど、まず相対性理論というものを考えていくときに、その2つの完成形を考えるんですよ。運動状態と言い換えてもいいですけど、静止したところと動いてるところの話を考えてて、で動いてる方はスモール v で、動いてるんですね。で、高速っていうのはラージ v で書いていて、それがそれぞれここに出てきます。で、2つの完成形に対して高速がこういう風にビュンって通ってるんですけど、でこの高速を軸にその2つの完成形に対してどうだこうだって言っていくのが相対性理論なんですけど、
でこの式が言ってるのは L っていうのはちょっと慣れないかもしれないんですけどエネルギーのことなんですね。で動いている方の完成形のエネルギーが L プライムみたいな感じでアスタリスクみたいな記号がついてて、で元々の静止している完成形のエネルギー L に対していろんな感じのこう係数がかかってて、結局それが高速との比率で出てくるような係数がかかってるみたいなエネルギーの式なんですね。簡単に書けばこんな感じですね。動いている完成形でのエネルギーと静止した完成形でのエネルギーに、何らかの変換係数がかかってくるみたいな、そんな感じなんです。で次2ページ目に行くと、ここの部分ですね。で、この辺はめちゃくちゃすっ飛ばしていきます。でまたこういうエネルギーを考えておくんですよ。ラージ L っていう。でその高校差の法則っていうところでこんな風に光のその差分的なところでこんな風に書けるんですけど、それをこの E というエネルギーと H というエネルギーで、完成形の差によってこういう風に書き換えますと。で静止した完成形と動いている完成形でこういう風に書けるんですね。でこれもやっぱり同じことを言ってるんですね。で最終的に3ページ目に来て0と1っていう係数がその進行っぷりなんですけど、運動状態のでそれぞれの K における差っていうのをある進行度ごとに見ていくとこういう風に書けて、結局 K0 と K1 にプラス C っていう風に書けるよねって話になるんですね。で何を言ってるかって、完成形の差による違いっていうのは結局運動量の変化分だけだよねっていうんで、その一番最後の K0-K1 イコールほにゃほにゃほにゃの式になりますと。でここでいう K というのはキネマティックのことなんで運動エネルギーのことなんですけど、これは2分の 1mv 事乗で書けるじゃないですか。でそうすると結局この K0-K1 っていうのはそのなんやかんやこうさっぴいてっていうか両辺落としちゃうと質量差によってそのエネルギーっていうのは決まるんだ、高速っていうのは一定の定数なのでっていう風になってきて、で結局これを見慣れた形に変形すると、E イコール MC 事乗っていう風に書けますと。これ記号を変えてるだけ、あと移行してるだけですね。で結局この高速度不変の原理っていうのがあるんで C っていうのはあるめちゃくちゃでっかい定数なだけなので E と M っていうのが交換されて等価なんだっていう風なものが導けましたって話なんですよね。で結局この相対論的にその完成形だなんだかんだって考えていった時に、そのエネルギーの辻褄の合わなさっていうのは質量によって補われているっていう話なんですよね。でこういうその完成形の違いによる相対論的なエネルギーの見え方の違いが、物質の実体としての質量変化で補われているんだよっていうのが、エネルギーと質量の等価性の話なんですね。でそういうのいいから早く原爆の話してよって話になると思うんですけど、なんでこういう話をしてるかっていうと、このいきなり大体出てくるじゃないですか。原爆の話だったり核分裂だとかの話をするときにいきなりこれが出てきて、アインシュタインがこういうのを導きました、でそれから原爆っていうのが作られたんですみたいな、それがちょっとあんまり気に入らなくて個人的に。確かにその原子爆弾の一番大元の基礎理論ってこれなんですけど、それは間違いないんですけど、これってどちらかというとその特殊相対論から導かれる自然科学の法則なんですよね。その宇宙がどういう法則で動いてますか、特殊相対論にしろ一般相対性理論にしろ、そのかなり革新的な今まで誰も発想しなかったような考えで、物理っていうのは動いてるんだっていうところにたどり着くんですけど、そういうなんかもうちょっとこう崇高なっていうんですかね、神秘的なというか、全然その原子爆弾とはかけ離れたところの話だったんですよ、もともとは。なんだけどこれが核爆弾へ応用されていますっていうのはちょっとその邪悪なというか、なんかそこのギャップを言いたかったなと思って、この理論が核爆弾へ応用されちゃいましたみたいなニュアンスなんですよね。なのでそういう話から入っちゃいましたけど、とにかく特殊相対性理論からエネルギーと質量の等価性というのが導かれるんですね。でここで高速っていうのは約秒速30万 km くらいなんですけど、これのエネルギーの相場感でまず見てみましょうとすると、まず1ジュールってどんなもんですかっていうと、1ニュートン ×1 メーターで仕事をした時に出てくる仕事量っていうのが1ジュールなんですね。1ジュールの定義のことですけどね、これは。でまたその高速道路をですね走ってる車の運動エネルギーはだいたい
500kJ って言われてます。5×10 の5乗。で、1キロのガソリンが燃焼しきった時に発するエネルギーっていうのはさらに桁が上がって 4.2×10 の7乗。これが42メガジュールですね。で、さらに雷が持つ平均的なエネルギーっていうと、これがさらに桁上がって 1.5×10 の9乗で 1.5 ギガジュールですね。このくらいのエネルギーの相場感になってますというところで、0.1g の物質ですね。吐けば飛ぶほどの、小さい質量ですけど、仮にこの E=mc の式に基づいて 0.1g が完全にエネルギーに変換されたとしましょう。そうした時に出てくるのが、8.9×10 の12乗ジュールっていうところで、9テラジュールっていう、またさらに桁が上がってこんだけでかいエネルギーが取り出せるんですね。雷1000発分のエネルギーが出るんですね。っていうくらいちょっと桁違いのエネルギーがやっぱ出るんですね。不思議なことに。で、そんなこんなでこれがまず原子爆弾の一番の、肝となる基礎理論ですね。で、また1905年にアインシュタインがまた別の論文を書いてるんですけど、それがブラウン運動と光量子仮説っていう論文ですね。で、これは、ここまでの時代の話でいくと原子っていうものが見つかってなくて、なんとなく原子っぽいものがあるんだろうなっていう感じだったんですけど、そこまではまだ発見されてはいないんですね。で、この論文は原子があるっていうことをなんとなく言ってるんですね。で、そういうわけでここからはこのトムソンだったりロバート・ミリカンだったりが電子を見つけたとか光量子を見つけたっていう話が出てきたり、ジャン・ペランという人が原子を実験的に発見したり、それからボーアとかラザフォードだとかが、原子モデル考えてみたっていうところで、やっとその原子の姿っていうものがこう分かってくるんですね。で、そんなこんなで、こういう原子モデルっていうのが考案されて、その原子核にはこういうものがいるでしょうと。原子核の周りを電子が飛んでいて、で、原子核っていうのは陽子と中性子で構成されているでしょうと。で、電気的には電子はマイナスの電荷を持っていて、陽子はプラスの電荷を持っていて、中性子はその名前の通り中性の電荷を持ってますと。電荷を持っていないですと。で、電気的にプラスマイナスで空論力的に電磁気力で引き合うっていうんで、そういう力でどうにかなってんだろうなみたいなところがなんとなく分かってて、一方その原子核の話になると、陽子はプラスの電荷を持ってて、中性子はニュートラルなので、これ電磁気的に考えるんであれば反発してバラバラになっちゃいそうなんですね。だけれどそうはなっていなくて、これなんでなのっていうと、電磁気に打ち勝つだけの何か核を引き寄せる力があるんじゃないかっていうふうに、考えるんですね。で、この何らかの力っていうのを、強い力っていうふうに呼んでます。ストロングインタラクションっていう、強い相互作用っていうんですけど、こういうものがあるんだろうというふうに考えるんですね。で、ちなみに強い力っていうのはなんか間抜けな名前なんですけど、これが正式名称ですね。不思議なことに。で、この強い力っていうのは単純に引き合うだけじゃなくて、離れようとすると近づこうとするし、近づきすぎると離そうとするしっていう、そういうなんかちょうどいい距離を保ちに行くように働くんで、これをよくバネを使って表現されるんですよね。で、この陽子をつなぎ止めてるバネのような力を、核力っていう風に呼びます。ニュークリアフォースですね。で、厳密に言うと強い力と核力ってまた別のものというか区分が違うんですけど、大体同じようなものだと思ってもらえればよくて、とにかくこの強い力っていう核力で原子核っていうのはくっついてんだなっていう話になるんですけど、で、ちなみになんですけど、この強い力というやつは電磁気力よりも全然強くて、これが約137倍ですねくらいめちゃくちゃ強くって、でもっと言うと重力よりも全然強くって、これが、10の38乗倍ですねっていうバカクソに強いんですね。逆に重力ってバカクソに弱いんですけど、で、あと質量の話をすると、電子ってほぼ質量を持ってなくて、その原子の質量の 99% 以上って原子核に集中してるんですね。要は陽子と中性子が重さなんですけど、で、これ結合してある状態とバラバラになってる状態で、バラバラになってた方が重いんですね。普通釣り合ってそうなものなんですけど、実際結合してあった方が若干軽いんですよ。で、こういうのを質量欠損と呼んでいます。結局原子核が原子核としての
結びつきを持っていると質量欠損が出るっていうことは、言い換えるとこの強い力でギュッて拘束してあげることで、その拘束する力に質量っていうのが変換されてんだろうなみたいな、そういう考え方もできるんですね。なのでこの原子核中の強い力場として質量が保存されてるんだみたいな風になんとなくイメージできるわけですね。ちゃんと言うと力場というよりかは、個々の粒子が持つ位置エネルギー的なポテンシャルとしてなんですけど、で原子核としてはそういう風になっているわけなので、エネルギーと質量の透過性の話からしても、この原子核っていうのを叩き割ってこのバネを引きちぎってあげれば莫大なエネルギーが出てくるんじゃないかっていう発想になりますと、これが原子爆弾の基礎理論ですね。でそういうわけなので、原子核をぶち壊すとなんかバカでかいエネルギーが取り出せるんじゃないかっていう理論はまずできるんですけど、それが実際にやれなきゃ意味がないよねっていう話になってきて、じゃあそんだけ強い力で結びついてる原子核をそもそもどうやって引き離すのっていう話になるじゃないですか。でこれラザフォードっていう原子モデルを考えた人と、それからアンリ・ベクレルっていう放射能の単位でベクレルっていう単位を使うんですけど、それの元になった人と、それからキュリー夫人で有名なマリ・キュリーという人がいるんですけど、この人たちが、その原子に放射線を当てると、窒素から酸素に変換できたっていう、ここで核変換っていうのを成功するんですね。でここからはその核変換とかそういうところの話に行くんですけど、まずイメージとしてこの原子核ってやつは電磁気力的な反発力を抑え込むような強い力で結束されているわけで、結局その強い力と電磁気力のバランスで成り立っているんですね。そうなんていうか安定してないんですね。結局原子核としてもその2つの反対方向の力が働いている状態でうまく保ってるんで、結構不安定な状態でバランス取ってるんですよ。でここで放射線みたいな外からエネルギーがやってくると、バラッと崩れちゃうみたいな、実際バラバラになることはないですけどね、なんか2つにバカって割れたりそういう風にして割れるんですけど、でちょっとまた別の話をするんですけど、原子核にエネルギーをパコンって当てて、陽子2つと中性子2つ、これヘリウム原子のことなんですけどがぴょんと飛び出したりするんですけど、これをアルファ崩壊と呼んでいます。でまた原子核にエネルギーがポコンってぶつかった時に、その原子核の中で陽子が中性子に変換されたり、その逆で中性子が陽子に変換されたりっていう核子の変換が起きて電子がぴょんって飛び出るようなパターンの壊れ方があるんですけど、これをベータ崩壊と呼んでいます。でまた原子核にエネルギーがポーンってぶつかった時に、原子核としては何も変化せずに電磁波がビュッて出る時があるんですけど、このパターンを、ガンマ崩壊と呼んでます。結局冷気されたエネルギーを放出してるだけですね。なんでこれを崩壊って呼んでるのかは分かんないんですけど、そんなこんなで、放射線としてエネルギーを与えてもいいし、あとはその加速した陽子だとか加速した中性子だとかを原子核に打ち込むことで直接エネルギーを与える方法が考案されるんですけど、そんな風にして原子核を壊しに行くんですね。で加速させるって言ったってどうやって加速させんのっていう話になってきて、でそれがこいつなんですね。過電粒子の加速器、サイクロトロンだとかシンクロトロンだとかっていうのが、多分聞いたことはあるんじゃないかなって感じですけど、こういうので加速させるんですね。でそれを、1931年に考案したのがアーネスト・ローレンスっていう人ですね。でローレンスが最初に考案したのがこういうサイクロトロンで、これで、ノーベル賞を取ってるんですけど、でそんなこんなでサイクロトロンというものはできたので、あとはアーネスト・ウォルトンという人とジョン・コック・クロフトっていう人が、リチウムに、陽子をぶち当てようとする実験をするんです。でリチウムって言っても、リチウムの同位体のリチウム7っていうやつ、陽子が3つ中性子が4つでできてるんですけど、そいつに陽子を1個足しに行くんですね。こんな風に加速した陽子をバゴーンと打ち込むと全部で4つ4つの8個構成になるじゃないですか。でこれ打ち込むとその4つ4つがうまいことパカって分かれるんですね。でアルファ粒子、中性子2つ陽子2つのアルファ粒子になってパカーンって分かれるんですね。でこれでノーベル賞を取ってるわけなんですけど、でサイクロトロンみたいなやつでビャーっと加速してバコーンとぶち当ててバカって
割ることにできたんですけど、原子核からエネルギーを取り出したいんだっていうことを、やりたいんですけど、これサイクロトロンを何回も何回も使っててもなみたいな感じになるじゃないですか。でまた一方でエンリコ・フェルミっていう人がいるんですけど、フェルミは、イタリア・ローマ出身の物理学者なんですけど、多分フェルミっていう言葉はすごい有名なので、聞いたことがある人は多いと思うんですけど、でフェルミはマンハッタン計画にも参加してるし、で世界初の原子炉の運転に成功してるんですね。で核時代の建設者だとか原子爆弾の建設者とかっていう風にも呼ばれているんですけど、何をしたかというと、その中性子の照射によって新しい放射性元素があるんじゃないかっていう存在を証明したこととか、低速中性子によって引き起こされる核反応っていうのを発見したことで、ノーベル賞を取るんですね。で当時もこのフェルミの分析結果に納得っていうかすごいなって思った人があんまりいなかったそうなんですけど、でそこでオットー・ハーンとリーゼ・マイトナーという人が、核分裂の研究を進めるんですね。このフェルミの着想を得て、でウランという原子があります。でこれは周期表でいうところのこの辺にいるんですけど、でこの時代の周期表でいう一番最後の原子なんですね。で原子番号は92で記号は U って書きます。で現在の地球上に天然に存在している元素のうちで、大量に存在しているものとしてはウランが最も原子番号が大きくて、同時にその原子量も大きい元素なんですね。でウランにはいろいろ同位体があるんですけど、その採掘されたウランの 99.3% はウラン238ってやつで、残りの 0.7% がウラン235とかっていうくらいの比率になってるんですね。なので、原子数238のウランをオリジナルと呼ぶなら、こいつに対して同位体の235ってやつが、0.7% くらいしかないですと。で、その安定不安定の話に行くんですけど、さっき説明したみたいに原子核のその安定っぷりってその陽子とか中性子の混ざりっぷりで決まってきて、238の方は割と安定してるんですけど、235の方はまあ不安定なんですね。でその不安定なウラン235に中性子を1個打ち込むと、その中性子を取り込んでウラン236っていうやつに変化するんですけど、でもともと不安定だったものにさらに不安定の因子になる中性子を1個打ち込むと、もう不安定すぎてもう無理ってなっちゃって、これが分かれるんですね。236が分かれて144と89っていうバリウムとクリプトンに分かれて、そこから引き離された中性子っていうのが2、3粒出るんですね。であとはなんとなくお察しの通りだとは思うんですけど、一つ中性子を打ち込んでバガーって分かれて、そこから出てきた中性子をまた核分裂に使うんですね。でそうするとその生み出された中性子がまた次のウランに当たって、そこからはどんどん連鎖的に核分裂が進んでいきますよみたいな、結局その一番最初にある程度加速した低速中性子をポンと打ち込んであげると、あとは自発的に核分裂が進んでいきますよみたいなやつが核分裂反応ってやつですね。でオリジナルのウラン238の方はそうでもなかったんですけど、その同位体のウラン235ってやつがそういう不安定さを持ってるっていうところで、こういうのを核分裂性物質っていう風に言ってますと。なんですけど、そのウランの鉱石の中に 0.7% しかそういうウラン235ってやつが含まれていないんで、天然ウランからそのウラン235をたくさん集めようぜって、そういうのを分離して収集していくことをウラン濃縮って呼んでるんですね。でそもそもその質量数が違うんで、そのいくつか分離する方法、重さを使った分離する方法ってあるんですけど、でこれもやっぱりアーネスト・ローレンスが、電磁濃縮法っていう方法を考案して、こういうのを使ってウラン濃縮ができるようになるんですね。その電磁気的にローレンツ力でその分離するっていう話なんですけど、この方法はマンハッタン計画でも採用されていたようですね。とここまでで、基礎理論ですねの話と、あとは核分裂についての話は終わりになりますと。でここからは原子爆弾についての、構造の話に入っていきます。でまずリトルボーイからなんですけど、こいつは概要をさらっと言うと、ガンバレル型のウラニウム活性実弾ですね。でいわゆる広島型爆弾と言われているやつです。で人類史上初めて実戦で使用された核兵器ですと。
で、その構造はというと、こういうふうに、ガンバレルってそういう名前の通り、こう何かをこうポンと打ち出すんですね。で、何かっていうと、ここのオレンジ色になってるやつが、火薬なんですけど、で、赤色になってるやつが、ウラン235、中空になっているウラン235ですね。で、これを、弾頭の中実になっているウラン235にポッてはめ合わせるんですね。で、もうちょっと詳しく見ていくと、いろいろあるんですが、この図でちょっとピンク色っぽく示されているやつが高濃縮ウランですね。ウラン235のやつです。で、ここ青枠で囲ったやつが、中性子の反射体ですね。で、黄色く囲ったやつがポロニウムとベリリウムの中性子イニシエーターと呼ばれています。で、そもそもその起爆のトリガーになる中性子をどうやって発生させるんですかっていうイニシエーターの話になるんですけど、それに使っているのがこのポロニウムという原子ですね。で、天然に存在している、ポロニウムの同位体で、ポロニウム210ってやつがいるんですけど、こいつはそのアルファ崩壊を起こすんですよ。で、こいつをそのベリリウム、で水平リーベイのベイなんですけど、このベリリウムに対して、そのポロニウムが自然にアルファ崩壊するんで、その中性子2つと陽子2つを受け取ると、ベリリウムが炭素に変換して、ここで、中性子が1個飛び出るんですね。で、そういうわけなので、結局、ここの弾頭側の構造がどうなるかっていうと、火薬によって射出されたウランはガチッと合わさって、で、中性子の反射体もガチッと合わさって、そこで、密閉されますと。で、その中に、中性子のイニシエーターであるポロニウムとベリリウムが一緒に封入されてるんで、ここで中性子が、反射して閉じ込められるんで、核分裂が臨界状態になるんですね。で、ウラン自身から出た中性子も反射されるんで、結局ここでウランが超臨界状態になるんですね。なので、割と構造自体は単純なんですよね。なんですけど、いくつか問題点があって、問題はその濃縮ウランが必要なことですね。で、この濃縮ウランを作るのに、結構たくさんのウラン鉱石が必要だって話ですね。で、2つ目にその構造が単純であるがゆえにフェールセーフが乏しいことですね。製造過程だとか輸送中だとかっていうところの、暴発のリスクだとか、あとは不発した爆弾処理の問題だとかっていうのがありますと。3つ目にはその意図していない発熱反応による仮想の爆発っていうのがあるんですね。要は反応が早すぎちゃったりして、そこが一気にガーッと加熱すると、そこで小爆発みたいなことが起きて、濃縮ウランをただバンと撒き散らすだけみたいな。で、何よりそのエネルギー効率が悪いんです。ウランの核分裂反応そのものの効率も良くなかったり、完了しきるまで筐体が持たなかったり、エネルギーの産出が多かったり。なので端的に言うと、製造するのにたくさん資源が必要なことと、核分裂のコントロールが難しいことと、エネルギーの効率が悪いことと、フェールセーフが乏しくて取り扱いが結構厄介なことっていうところの問題があるんですね。っていうんで、アメリカではこのガンバレル型の開発っていうのが打ち切られて、次に説明するようなインプロージョン方式の原子爆弾っていうのに開発するんですね。で、そこで、次のこのファットマンってやつ。で、これはそのアメリカのマンハッタン計画の一部としてロスアラモスの国立研究所で作られた核兵器ですね。で、リトルボーイが高濃縮ウランを用いたガンバレル型の原子爆弾であったのに対して、ファットマンはプルトニウムを用いたインプロージョン方式の原子爆弾ですと。で、そのインプロージョン方式の構造の説明に行くんですけど、そもそもインプロージョンって何かっていうと、これ爆縮のことなんですね。で、この爆弾にはこの爆縮レンズっていう技術が使われています。で、これを発明したのが、ジョン・フォン・ノイマンっていう人ですね。多分この人もめちゃくちゃ有名なので、ノイマンって聞いたことない人はいないと思うんですよね。この人がこの爆縮レンズも作ってますと。で、この写真がトリニティ実験で使った、ガジェットなんですけど、こいつの中に、こんなのが入ってるんですね。これが爆縮レンズの構造なんですけど、で、この爆縮レンズっていうやつは、大きく2つのユニットに分かれてて、そのプルトニウムの活性コアを包み込むように、この六角形みたいなやつが
火薬のユニットになってて、それで包み込んでるんですね。で、起爆の原理でいくと、まずここに、雷管が、要は起爆の火花ですね。雷管がいて、で濃い茶色が、火薬なんですけど、コンポジション B という割と早く燃焼するタイプの爆薬ですね。で、薄い方がバラトールっていう遅く燃焼する爆薬が入ってますと。で、その火薬の爆発による圧力の伝播線、衝撃波ですね、がこの矢印で書かれているやつで、その早く燃えるやつと遅く燃えるやつをうまく組み合わせて、このコアに対して平均的な圧力を与えたいんですね。その雷管から着火した火薬は、こういう風に遠心状に燃え広がっていくんですけど、それだと圧力波が不均一になっちゃうんで、この遅い火薬っていうのを組み合わせることで均一に、同心円状にっていうんですかね、に圧力が分配されますと。で、そこから先はアルミニウムの収縮壁っていうやつがいたり、それから中性子の反射構造がいたり、で、その中心部にこの中性子発生器ですね、ポロニウムとベリリウムのやつがいたり、で、この赤い部分が核分裂燃料で、プルトニウムですね、がいますと。こんな構造になってるんですね。で、爆縮レンズの理論として、全土理論っていうやつがいるんですね。これが、その火薬の燃え方の理論ですね。爆豪現象ですけど、複雑で難しくて高精度な理論になってて、で、これも、そのノイマンによって考えられた理論ですね。で、全土理論というのが考案される以前は、この CJ 理論っていう、流体と熱力学に基づく一次元の定常爆豪波に関する理論なんですけど、こういう風に一般化というか単純化して考えてたんですよ。なんだけど、その従来の CJ 理論だと精密な爆縮の制御を計算するっていうことはもうちょっと難しかったんですね。だから単純化しないで結構緻密に計算しなきゃいけんっていうことで考えられたのが全土理論なんですよね。なのでこの全土理論によって、複数種類の結構複雑な配置の爆薬を組み合わせて使っても結構高度で精密な演算っていうのが、できるようになるんですね。なんだけど、この火薬の燃焼の計算だけでも、有能な数学者チーム総がかりでも計算だけで10ヶ月くらいは必要だったみたいな風にも言われてますね。要するに、そのコンピューターのない時代に、大規模な高精度シミュレーションとかを手計算で やるようなもんなんですよね。現代ではその地球シミュレーターとか、なんかスパコンとかを使って、その地球の気象っていうか流体力学的な計算を高精度で大規模にやってるようなやつあると思うんですけど、似たようなことを多分手計算で当時やっていたんですよね。規模が全然違うかもしれないんですけど、そういうわけなので、とにかくそのノイマンによって爆縮レンズっていうのが理論が構築されて、実際にその運用面でも解が出てきて、爆縮レンズっていうのが考案されるんですね。で、そこから先はこのアルミニウムの収縮壁で、均一に圧力が来ることになるわけじゃないですか。で、これ何してるかっていうと、レイリー・テイラー不安定性だとか、ケルビン・ヘルムホルツ不安定性だとかっていう、流体的な不安定性を抑止したいんですね。で、YouTube とかでこういうケルビン・ヘルムホルツの不安定性だとかってググってもらうと、結構面白い動画出てくるんですけど、結局その圧力波がせっかくアルミニウムに対して均等に来たとしても、その物質の密度差によって崩れちゃうんですよね。その均衡っていうか平均化されたものが、そこの境界の違いによってぐにゃってこう崩れちゃうのを防ぐために、どうにかこうにか頑張ってますみたいな話なんですけど、とにかくその境界面で密度差があると不安定になっちゃうから、それをどうにかしたいですみたいな話なんですよね。で、こういうので軽金属で圧力波を安定させることで、その均一性っていうのを保ったまま中にこう伝えてあげますと。で、そんなこんなで、あとは中性子の反射構造と、核分裂の燃料であるプルトニウムと中性子の発射器まで圧力がギュッてこう均等に届いてくるわけですね。で、あとはプルトニウムって何なんすかっていう話になるんですけど、そもそもプルトニウムが何かというと、
これ天然ウランの鉱石の中にウラン238っていう比較的安定めなやつは 99.3% いるって言ったじゃないですか。で、一方ウラン235はレアキャラなんで 0.7% しか出ませんと。で、これを濃縮してリトルボーイに入れてましたと。で、このウラン濃縮ってめちゃくちゃ大変だし、資源がそもそもめちゃくちゃ必要だし、なんだけど、そうするとウラン238ってめちゃくちゃ余るじゃんっていう話なんですよね。で、ウラン238がめちゃくちゃ余っちゃうので、ウラン238に中性子を1個打ち込むんですね。そうすると、ウラン239という中性子1個増えたバージョンのウランになるんですね。で、こいつはちょっと不安定になるんで、これほっとくとベータ崩壊を起こして、中性子が陽子に1個核子変換をして電子を1個ポンって吐き出すんですね。で、ちなみにですけど、この原子の名前の付け方なんですけど、陽子の数で基本原子の数って呼び方が決まってます。92個のやつをウランと呼ぶし、93個のやつをネプチニウム、なんかそんな感じのやつに変わるんですね。で、こいつも不安定なので、やっぱりベータ崩壊をするんですね。そうするとさらに中性子が1個陽子に変わって、質量数としては239で変わんないんですけど、また陽子の数が1個増えるんで別の原子になりますと。こいつがプルトニウムなんですね。で、途中の反応を省いて考えれば、結局このウラン238に中性子を1個足してプルトニウムというものが生成されるんですね。なので、プルトニウムというやつは、天然にもわずかには存在するみたいなんですけど、利用されているものの大半が、ウランを原料に人工的に生み出されたものなんですね。なのでリトルボーイに使ってたみたいにウランを濃縮してやるよりも、天然ウランにめちゃくちゃ豊富に含まれているやつをプルトニウムに変えて使った方が、圧倒的に入手が簡単なんですね、材料として。で、かつそのウラン235にしてもプルトニウムにしても、ある程度の量が集まって初めて核分裂反応を起こすことができて、で、核分裂反応が起きるっていうことはある臨界状態に達したっていうふうに言うんですけど、その必要量を、臨界量っていうふうに言うんですね。要はその中性子が他のウランだとか他のプルトニウムだとか自分自身にうまくヒットして、そこでわーっと連鎖反応が起きていくわけなんですけど、その中性子がどっかに逃げてっちゃうと反応自体がこう収縮していくっていうか進まなくなっちゃうんですね。だからある程度の量がないと核分裂反応って進まないんですね。で、そのある程度の量っていうのを臨界量と呼んでますと。で、それがどんぐらい必要かっていうと、ウラン235では 22.8 キロで、一方プルトニウムでは 5.6 キロっていう、そもそも必要な重量自体が全然違うんですね。4分の1ぐらいですかね。濃縮にめちゃくちゃ大変なくせに必要な量もたくさん必要でっていう一方で、入手がめちゃくちゃ簡単なのに量も少なくて済むっていう、そういう差になってるんですね、ここが。じゃあ最初からプルトニウム使えばよくねって思うんですけど、そうもいかない事情があって、このプルトニウム239ってやつは必ずいくつかの同位体が混在するんですね、この中に。で、その中でも特に厄介なのがこのプルトニウム240、240ですね。で、このプルトニウム240ってやつは自分で勝手に発熱したり、で、挙句の果てに、自分自身で核分裂反応を始めちゃうんですよ。で、こういうのを自発核分裂物質っていう風に呼んでますね。文字通りですけど、自分で勝手に核分裂が始まっちゃうやつ。こういう不安定性があるんですよね。で、そういう不安定なものを使ってると、意図しないタイミングでやっぱり核分裂反応っていうのが進んじゃうことになるんで、やっぱりその扱いづらいんなので、このできるだけプルトニウム240っていうやつを少なくしたくって、そういう意味での濃縮っていうのをやっていくんですけど、爆縮レンズタイプの核爆弾では、10% 程度よりそれ以上混入すると、うまく爆発しませんと。で、一方ガンバレルタイプの方式だと 1% 前後でも混入しただけでうまく爆発しませんっていう、そういう次元になってくるっぽいんですね。で、実際その 1% 以下に収めることができるかっていうと、事実上むずいんですね、これは。なのでガンバレルタイプにはもう使えませんと。こいつが混ざっちゃう以上、ガンバレルタイプにプルトニウムは使えないんですね。だから頑張ってウランを濃縮するしかないっていう話になってきて、っていう話ですね。で、そんなわけなので、こいつの中には、こういう爆縮レンズの構造体がいて、
結局それがこんな風になってるってことで、外側に伸びてるこのコードみたいなやつが起爆の32個の起爆の雷管に伸びてる起爆のコードみたいなやつで、そこから火がつくと燃焼が始まっていって、遅い火薬と速い火薬いるんで、そいつによってその衝撃波というのが鳴らされて、このコアに対してかなり高精度で均一に圧力波というのが入っていって、コア自身をぐしゃっと崩壊させて、で、ここでプルトニウムの核が、超臨界状態に達して、核分裂反応がもう爆速で進んでいって、ドンとこうめちゃくちゃなエネルギーを発して爆発するという構造になってるわけですね。で、ファットマンの中に、こういうのが搭載されていますというところですね。はい。なので以上で、リトルボーイとファットマンの構造の説明をしてきたんですけど、最後にこの原子爆弾がもたらした被害についての説明をしていこうと思います。で、投下された国はここですね。日本に投下されましたと。で、日本の中でもまず8月6日に広島にリトルボーイが投下されました。で、一方8月9日にファットマンですね、長崎に投下されてますと。で、これが2024年時点の広島市の航空写真なんですけど、場所はここ広島市ですね。で、広島市のこの辺ですね。ここに広島城だとか、近くに原爆ドームもあるんですけど、この辺に落とされていますと。で、また日本から少し南に行ったこの場所に、北マリアナ諸島のテニアン島という場所があるんですけど、ここに、当時 B29 のエノラ・ゲイってやつですね。こういう爆撃機がいて、でこのテニアン島からリトルボーイを積んだ B29 エノラ・ゲイが広島に向かって飛んできますと。で、その航空経路っていうんですかね、が書かれた地図がこんな風になっていて、グアムとかテニアンとかの諸島から硫黄島、そこから、広島だとか長崎だとかに、エノラ・ゲイが飛んできていると。で、結果的に、8月6日の8時16分ですね、広島市、上空600メートルくらいのところで、リトルボーイが炸裂したわけですね。で、広島大学の原爆の放射線の医学研究所の博士によれば、核爆発から100万分の1秒以内に広島に降り注いだ中性子というのがおよそ 90%。で、爆心地から130メーター圏内で何も遮蔽物がなかった場合の被爆線量は 29.8 グレイ。で、木造住宅の中にいた場合でも8グレイくらいだったっていう推定があって、で、また別の機関の調査によれば、爆心地から1キロ圏内には中性子だとかガンマ線だとかを合わせて、4グレイほどの放射線が降り注いだっていう話ですね。で、これがどんぐらいかっていうと、50グレイの放射線は、人間の細胞を壊滅させますし、4グレイの放射線っていうのは被爆した人間のおよそ 50% が、死に至る、このぐらいの量なんですね。で、一方建物への被害ですけど、左が10日前、右が10日後の写真なんですけど、爆心地から500メーター圏内では、ほぼ建物は一瞬のうちに破壊されて、木造建築のその全てが全壊したっていうところですね。写真からも見て取れるようにっていうところですかね。写真を見ても明らかにある一定範囲はほぼ全壊しているんですね、やっぱり。で、またファットマンの方に行くんですが、場所は、日本の長崎ですね。で、この部分を拡大すると、こんな風になっていて、長崎市の、やや内陸側ですね。で、ここに今では爆心地公園というものがあるんですけど、ここにが、爆心地なわけですね。当時の写真でいうとこんな感じになっていて、で、やっぱりこの川の東側に、ここで爆弾が炸裂していたんだと思います。で、8月9日に、やっぱりエノラ・ゲイがその爆弾を運んでいると。で、これが長崎市に投下された原爆のキノコ雲の様子ですね。遠くからでもやっぱり観測されたみたいですね。で、ファットマンの方では、爆発と同時に空中の一点に摂氏数千万度と言われる火球が発生して、体積が急速に膨張して、
爆発から約1万分の1秒という超ミクロの瞬間にその直径は約30メートルとか、温度でいうと摂氏およそ30万度っていうところで、その急速にやっぱ爆裂したわけですね。でこの火球から放射された熱線ですねは爆発直後から約3秒間にわたって外部に強い影響を与えたと、考えられていますと。特に人体に熱傷を与えたのは爆発後の 0.3 秒から3秒後までの間においての赤外線だったそうです。で一説によれば地上物質の表面温度っていうのは原爆の直下ではおそらく3000から4000度にも達したと、推定されていますね。で結局広島に投下されたリトルボーイでは、推定ですけど9から16万6000人が、被爆から2から4ヶ月以内に死亡したという、推定がありますと。で原爆投下後の、被爆者も含めると56万人が被爆したと推定されています。で核出力の推定値なんですけど TNT 換算で16キロトン、TNT の換算で1トンが約 4.184×10 の9乗ジュールなので、6.6、6.7×10 の13乗ジュールくらいのエネルギーが出たっていう話ですね。で一方でファットマンの方は、当時の長崎市の人口が24万人いたとされているんですが、そのうち7万4千人が死亡したっていう推定があります。で建物が約 36% が全焼または全半壊したとされております。で核出力でいうと、TNT 換算で21キロトンですねありましたというふうに、考えられておりますというところですね。はい、でこの動画はこれで終わるんですが、また機会があれば水爆についての動画も作ろうと思っているので、もしよければそちらもお願いしますっていうところと、でまたアメリカの核開発動向の、マンハッタン計画っていうやつがあるんですけど、これについての動画を上げてるのでよかったら見てくださいっていうところ、マンハッタン計画についてというよりかは映画オッペンハイマーでその辺触れられているので、それについての解説だとか補足だとかっていうところの動画を出してるんで、よかったら見ていただけたらなっていうところですね。はい、というところで、この動画はここで終わりたいと思います。また次の動画も見ていただけたら嬉しいです。それから、チャンネル登録、高評価していただけると、動画制作の励みにもなりますし、なんやかんや嬉しいので、よければよろしくお願いしますっていうところで、じゃあこれで終わりたいと思います。ここまでご視聴いただきありがとうございました。また次の動画もよろしくお願いします。じゃあね、またね、バイバーイ。